はい、皆さんこんにちは。吉村農園の吉村です。今回も始まりました吉村の農業に来て、今回もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。本日撮影日ですね、1月の1日今日元日に撮影しております。まあこれ見てるね方、まあいちご農家さんなんかは元日でもですね、こういう圃場に来て、そして、まあ、ハウスの開け閉めだったり、まあ、微妙な管理ちょっと行っているかと思います。まあ、いちごの収穫はね、今日休みだよって方がいらっしゃるか、まあ、ほとんどの方が休みなんじゃないかなと思うんですけど、もうそれでもね、作業をやることはあるかと思います。まあ、お互いにね、まあ、そういうの関係なくちょっと仕事やってるかと思いますんで、まあ、頑張っていきましょうってところで、で今日のね、動画のテーマとしては、まあ、こちらいちご狩りのハウスに来てます。いちご狩りのハウスね、まあ、いろんな品種吉村農園の方では作ってるんですけど、その中でも白いちご、まあ、2品種作ってるんですよ。雪桜っていう品種とミルキービリ、このね2品種の、まあ、作ってみての生育状況と、まあ、乾燥ですね、そういったところをちょっと今回動画撮ってきましたので、ぜひぜひご覧ください。では早速いってみよう。はい、では本日なんですが、こちらいちご狩りのハウスの方に来ております。で吉村の絵の方ではいろんな品種作っている中で、この白いちごもね2品種ちょっと作っておりますので、今回その2品種の、まあ、特性とか、まあ、作ってみての感想とかですね、ご紹介のほどお願いします。はい、こんにちは。令和6年、1月1日撮影してます。元日ですね。いちご農家は休みがないっていうことと、管理しなくてなんないんだから休めないっていうのが現実です。それではね、ざっと見てもらうとわかるんですけど、いちご狩りのハウスは17種類作ってます。その中で、まあ、目玉っていうことではないんですけど、真っ白ですね。ここに、私の右手にあるのがね、ミルキーベリー。でかい、大きい、硬い、美味しい。食べたことはない人にはわからないと思うんですけど、ちょっと特殊な梨みたいな、洋梨みたいな味だと私は思ってます。これは個人的な感想ね。2種類。いいですね。これは栃木県を代表するミルキーベリー、こういう感じで、欠点は枯れる。だからランナーを残しとくっていうような感じなんですけど、こんな感じで、次から次へと玉はいいですね。大きいし、ちょっと硬いんで、輸送その他送りなんかには別途だと思います。作り方はとても難しいんですけど、4年目っていうことで、お客様の方にもだいぶ定着してきたんですけど、まだ食べたことがないっていう人が大半ですね。一度食べた方はまた食べたいような気がするような感じで、喜ばれてます。はいはい。ではですね、このミルキーベリーの、まあ、特徴としてはちょっと教えていただいたんですが。そうですね。草丈はこのくらい、普通ですね。はい、あと、連続性になる、いちごは花芽が上がってきますから、農家としては、いちご狩りには、適してる、ですけど、苗の方がちょっとね、枯れるっていうことが、一番の欠点かなと思います。はい、では次のもう一品種の、ご紹介もよろしくお願いします、はい、チャンネル登録お願いします。はい、ではね、もう一つの品種の白のご紹介よろしくお願いします。はい、それではこの品種って言ってもちょっとわからないと思うんですけど、雪桜、ネーミングはこれがね、いちごの白の元祖っていうか、いろんな種類はあった中で有名になったのは、この初恋の香りって、元言われてたやつが雪桜と名前を変えて、作ってます。玉はね、先ほどのミルキーベリーよりはちょっと小さいっていうんですか。で、硬さはね、ちょっと柔らかい。輸送するのはね、ちょっと工夫しないとなかなかできないかなと思います。味はとてもいいと思うんで、ミルキーベリーはミルキーベリーの良さがあるし、雪桜は雪桜の良さがあるんで、木ですね。木はね、ちょっと低い。で、横に広がるような感じですね。あと、ランナーの発生は特にいいです。根もすごく出るんで、この品種はね、ミルキーベリーよりはちょっと強いような気がします。病気になりにくいっていうのはね、作りやすいんですけど、どうしてもね、玉をね、ミルキーベリーと雪桜を比べちゃう。
うん、これは大きさは見ればわかるんで、そうするとどうしてもね、お客様の方の手の出すのも大きいのを食べたいっていうのが、これ人間の心理ですから、こちらはね、数はなるんですけどね、小ぶりっていう特徴があります。でも病気になりにくいっていうのは素晴らしいことなんですけど、ちょっと柔らかいっていうので、輸送とかパック詰めにはちょっと不適かなと思いますけど、それもやり方で、工夫すれば大丈夫だと思うんですけど、どうしてもそうすると農家の手間がかかるっていう欠点があるんですけど、数はなります。すぐ、次から次へと花が上がってくるんで、品種的には素晴らしい品種だと思います。どうしても赤に対して白っていうのは、これは永遠のテーマだと思うんですけど、農家の人もそれなりの技術が必要になると思います。はい、はい、最後にちょっとまとめて、ちょっとあのミルキービーと今回雪桜作ってみての感想も教えてください。こちらが親、ミルキーベリーが子供っていうことで、やっぱり多少進化してるっていうのと、いいとこ取りをしてるっていうような感じなんで、こちらはこちらの良さが、雪桜は雪桜の良さがあるんですけど、どうしてもいちご狩りみたいな感じの時は大粒ですね。これ、ケーキなんかに乗せて白を売る時はやっぱりね、雪桜は適してると思います。数がなるっていうのと、たくさんなるから、ショートケーキなんかに乗せるのにはこちらが最適ですね。どうしても、ミルキーベリーの場合はでかいですから、あんまりショートケーキじゃ乗らないかな。カットすればいいとは思うんですけど、用途用途の使い分けがすれば、品種ごとの長所を伸ばすことができると思うんですけど、その、いちご割りに関して比べちゃうと、どうしても大きい玉の方にお客様は行っちゃうんで、そこらのところの兼ね合いがあると思うんで、そこはニーズですね。私たちじゃなくて、それを加工したり、それを使うって生産販売するような方においては、白っていうのは選んで使えば、それなりにいいベストだと私個人的には思います。はい、わかりました、ありがとうございます。はい、ですね、動画いかがだったでしょうか。今日はですね、ミルキーベリーと、雪桜、白いちごの2品種の、生育状況とね、作ってみた感想のご紹介動画になりまして、いかがだったでしょうか。一応ね、いちご狩りのハウスで2品種作ってて、一応僕の収穫の補助の方でも2品種作ってるんですね。で、ミルキーベリーと、雪桜なんですけど、僕の感想、僕が作ってみた感想もちょっとお話させていただくと、雪桜の方が生育的には強いです。枯れないかな。で、ミルキーベリーの方が枯れる感じです。ただね、実がなってくると、やっぱり雪桜、社長の方からまた通り柔らかいんですよ。めちゃめちゃ柔らかくて、これ普通に普通のパックに詰めたら多分傷むんだろうなって感じです。なんで一つね、ソフトパックに入れたりとか、あとはね、ゆりかご、ちょっとね高い資材であるんですけど、これに入れて販売して配送するんであれば、なんとか持ちこたえられるんじゃないかなと思うんですけど、ただ非常に柔らかいってところで、ね、そこがねちょっとデメリットの部分かな。ただね、非常に作りやすいとは思います。城の中で雪桜はすごく作りやすい品種だと思いますんで、で、ぜひね、これ栃木県で栽培されてる方なんか、ミルキーベリーね、は非常に難しいんで、ぜひね、作るときは本当に気をつけて作っていただければなと思いますので、そういったところもぜひね、参考にしていただけたらと思いますので、よろしくお願いいたします。あとですね、今年の目標もね、引き続き、元日なんですけど、チャンネル登録、1万人目指しておりますので、ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。だってね、次回も動画撮っておきます。ぜひご覧ください。最後にいきます。これが農業です。はい、こんにちは。いつも一言っていうことなんですけど、いちご農家は休みがないのが現実です。元日から管理やってます。その中でもね、
いろんなお客様が来てくれて、暮れにちょうどね、まだ結婚はしてないんですけど、安倍口な年寄りが言う言葉かな、カップルですね、山形県の方からうちにイチゴを作ってるっていうことで、訪ねてきてくれました。6時間ぐらいかけて、まだ結婚はしてないんですけど、6時間ぐらいかけて、その中で果樹農家でイチゴっていうのに、だんだん、シフトしていきたいなっていうようなことを言ってたんですけど、果樹、私は果樹は作ったことがないんで、多少は作ったことあるんですけど、そんな専門的にはやってなかったんで、なんだ、佐藤錦市さくらんぼですねを作ってるっていうことなんですけど、温暖化の影響により、昔はだいたい10日ぐらい収穫期間ですね、完熟したやつしか出さないようなことで売りにしてるっていうことなんですけど、その中で今は1週間になっちゃった、その3日がなくなったっていうことで、取る人の手間を見つけたなっちゃならない、収穫するのにはどうしても、そのようなことで作りにくくなってきた、どうしても果樹は一回しか収穫できないっていうことなんで、そうするとどうしても労働が大変だっていうことで、いちごは期間が長いですから、そちらにシフトしていきたいなって言って、今紅ほっぺを作ってるようなことを言ってました。でも山形ですから、栃木とは違って、日照が足らない、でも結構需要があるんだっていうことで、売り先なんかは市場がまだしっかりしてないんで、道の駅や直売所がたくさんあるみたいな、そこでさばけちゃうっていうようなことを言ってたんですけど、その中でね、やっぱり、果樹っていうのはどうしても長い期間かけて木を育てる、いちごなんかは1年1年ですから、そこのところがなかなか果樹っていうのは真似したくてもできない、何十年もかかったその歴史がありますから、その中ででも少しずつでも変えていかないと農業経営がうまくいかないっていうようなことで、私もいろいろ1時間半ぐらい話してたんですけど、まだ結婚してないから、今度は結婚したら男性の方はすぐにでも結婚したいようなことを言ってたんですけど、まだ年がちょっとね、25と28ぐらいかな、若いんで、将来農業を一緒にはやらないのか、そこらはわからないんですけど、農業をやりながら家庭を持ちたいっていうようなことで、素晴らしいことだと思いました。握手をして別れたんですけど、もうちょい深いことを言えればいいなと思ってるんですけど、一度しかまだ会ってないんで、大体内容は分かったんですけど、まあ地域地域によってね、この天候や気候はやっぱり産地産地の特徴がありますから、難しいのはあるんですけど、日本の温度っていうんですか、温暖化っていうのは相当差し詰まってんのかなっていうことですね。私らも暑くて植えるのを1週間から10日遅らす、昔のやり方で、農業を続けていくのはとても難しいと思います。その中でも工夫しながら農業自由、農産物を作る喜びをね、若い方なんかも味わってもらいたいと思います。そんなとこです。はいですね、次回の動画の告知になります。次回の動画なんですが、1月の3日ですね、水曜日配信になります。内容としたんですが、大晦日からね、元日の私のちょっと48時間のところでね、まあ、動画ちょっと回してきましたんで、まあ、その様子を撮っていこうかなと思いますので、ぜひ次回の動画もよろしくお願いいたします。